したうまい。ちょっと焚き火したらね、めちゃめちゃ熱くなったんで変形させてみました。テントこっちね、よく見たらここチャックになってて、ここね、こうやってカパって開けれるってことに今気づきましてね。で開いたやつをこっちにくっつけるというのがね、引っ掛けてこっちオープンにしました。でこっちも同じようにね、ここ開いてオープンにしました。だいぶこれでね、風の抜けが違いますね。あ、これ鹿の角ランタンハンガーをタオルハンガーにします。汚ねえな今日。いやー、キャンプ場って最高っすね。めちゃめちゃ快適。獣に怯えなくていいんですよ。ここもね、こんくらいいつも空いててくれやいいんですけど、めちゃめちゃ混むんですよ。もう張る隙間もないぐらい密です。密。なかなかね、土日にここは来れないんですけど、今日はね、雨なんでね来てみたんですけど、それでも結構いますんでね、だいぶ川もね増水しててザーザーうるさくてすいません。いやー、いい雰囲気でございますな。はい、皆さんお待ちかね、晩ご飯の時間でございます。今日ね、どうしても肉が食いたくて、お買い得品、アンガスビーフ、肉をねたしなんでいこうと思います。油、これ油っぽいな。これです。かけすぎかな。まあいいか。あ、
はみ出た。はみ出ちゃった。焼けるかな。そういやね、これ買ったんですよ。リフターっていうんですっけ。これのね、持ち手がなかったんで、持ち手自作しました。これね、なかなか優れもんでね、これ取り外しできるんですよ。こうやってボルト入れてあってね、なかなかいい出来じゃないですか。うまそう。最高かよ。うまそう。いただきます。バターやば。やば、うまっ。進みますな、お酒が。うまっ。折にしもやばいっすね。うまいっすね。要は幸せじゃ。すいませんね皆さん、僕だけ美味しい思いしまして。これはうまい。箸めっちゃ。おごちそうさまでした。人それぞれだと思うんですけど、あんまりキャンプ場のなんて言うんだろう、台所、あそこに油とかね、あんまり流さん方がいいですよね。なんか家庭と違って浄化のなんかって聞いたことがあるんで、キャンプ場だとか、まあもちろん野営地はそうなんですけど、まあ、絶対に洗い物はしないって自分の中で決めてます。なので当日使うであろうあれキッチンペーパーを出して必要な分だけ持ってきて拭いてます。ちょっと開放的すぎるかな。開けっぱなし。開放的。結構人通るんですよね、ここ。いびき聞かれちゃうかな。
せえ。あかん、臭い。朝だ。ちょっと少ないけど今日の収穫。皆さんおはようございます。すがすがしいですね。やっぱね、無料とはいえキャンプ場は快適ですね。コーヒーでも飲んで朝ごはん食べたいと思います。
うわコーヒー豆混入コーヒー、いただきます。苦っ。パルスイート。うわ入らへんねんか。どうしようかな。おりゃおりゃ。焦げた。完成。あっこい。まあまあうまい。